慎重に好機を待つか、大胆に攻めるか。勝敗の鍵を握るのは的確な判断力です。この後の展開は全て読めました。僕の頭脳で完膚なきまでにねじ伏せてやりましょう。ああ、残念。もう終わりですか。これじゃあ肩慣らしにもならないな。